はい、こんにちは、こんばんは、おはようございます、 R です。キングスピード2の20回目ですね。よろしくお願いします。はい、あ、そうだ、装備変えとこうかな。クレセンタックスにしよっかな。で、体力魔力が、まあ、50代後半、まあ、中間ぐらいに来てますね。謎の、魔法剣を使うのをもう少し先にはないそうです。コメントありがとうございます。このジジイぶっ殺せるらしいですね。やりませんよ、R は。うん。まあ、編集の途中にね、気づいたんですよ。ああ、なんか、拾えそうなアイテムだなと思って。ね、宝箱とかありますしね。で、あまり変わらんと。うん。お金があれば、なんだったっけな。このルイナスブーツ。あ、あそこにあるやつか。1、10、100、1000、まあ、2万8000じゃなくて2万3000円か。まあぶっ殺しても買えるらしいんですけど、まあそんなにじゃないですか。お金そんなに高くもないんで、俺どっちかっていうとこのクリスタルガードの方が欲しいですね。綺麗じゃないですか。でおまけにほら、俺あの剣もないしね。あとこの深淵の鎧は光魔法が使えなくなるね。目の前が暗くなる以外にもそういう非常なる特殊能力というか呪いがついてるらしいんで、ちょっと困るかなという感じですね。で、このチートアイでも結構安いというか高く買ってくれるんだな。あ、水晶のかけら持ってきましょう。で、そしたらこれエルフの矢っていうのはこの水晶の矢が終わったら使えるんですかね。そうしたらね、どうしようかな。まだ双兵の鍵は2つあるけど、海賊の鍵とかさ、あのそのうちさ開けたらいらなくなるんだよね。まあいいか。とりあえずじゃあ深淵のこの鎧を売ってしまいましょう。でまずこれで売るじゃん。でそしたら2万2000ゴールドでしょ。でこのルイナスブーツで、あと1、10、1000ゴールドで買えるから、まあ、もうちょっとあのぐるぐる回ってればなんとかなるってことですよね。ってことで進んでいきましょう。他のコメントね、ありがとうございます。前回あの風の柱に行くか、まあ、別の方に行くかっていうのを迷ったんですけど、まあ、今度そっち風の柱の方に行ってみようかなと思います。でそこでまた別のねコメント、ここはなんだ、なんかあったところかだっけね、コメントいただいたんですけど、あの風の柱の場所にも落ちることができると。下に落ちると何があるんですかね、気になりますね。っていうか鍵、装備の鍵足りるかな。足りなかったらこの辺で少し回収していかないといけないんだけど、あそこ行きたいんだけどさ、どうやって行くんだろう。道順からしてさ、この辺に隠し扉がありそうなんだけどね、意味深に開いてるし開かないんだよね。こっちかな。うん、なんか違うんだろうね。で、あのアーネストは、ずいぶん昔に R がね牢獄で助けた人らしいですね。全然でしたね。で、使ってなかった魔法がねありましたね。このアースウェーブね、1回ぐらい使っておきたいんで使いましょうね。あとか MP がもう12しかねえし、どっかでじゃあ使わないといけないですね。それともさ、こういうとこにやっぱあるのかな、隠し扉みたいなのが。場所的にね、ここだからこの辺とかかな、この辺とかにあるのかな。ちょっとめんどくさいかもしんないけど見ていこうか。あ、地図。よくわからないな。でも、地図のね、作り的にね、その空間がどこか空いてると思うんで、あ、うん、大丈夫か。この辺だと思うんだけどな。とかぐるっと回れそうなんだけど、敵がなんかすごい
張り切ってるから怖いんだけどさ、これ即死ありえるからね。ちょっと MP が心配なんで、ここでもう最初にこれ使っておこうか。 MP はね、歩いてても回復しないんで、何が出てくるか分かったもんじゃないかな。回復の水をね使っておきましょう。それでも50しか回復しないのはね、ちょっと低いよね。なんかもっとさ、がっつり回復できる、まあシースの羽があるから、そこまで気負うこともないんだけどさ。あ、双兵の鍵は足りない。どっかで回収していきましょう。じゃあそれの間に、あ、魔法剣ね、体力ステータスのこの力っていう、体力じゃなくて、いや、ステータスじゃなくて、普通にこの魔力の上の体力ゲージを、言われていたようで、ね。あれ、ここなんだっけ。あ、ん、謎の入り口である。ちょっと待ってね、もう少し前から取っとこうか。この辺の鍵から回収していきましょう。そうするとお金が、まあ、1000ゴールドもあるしっていうか必要だけど、じゃあここ取りたいな。ここはい、よし。で、双兵の鍵をもう 1,2 回複製してもらってもいいかなって感じかな。あとは、まあ、国王の鍵でまた開く場所ができてるらしいんで、まあ、そっちも回りたいけど、まあまあ、それはまた後でもいいですかね。あとは、今回は2回ね、録画して、たくさんコメントいただいてる感じになってるんだけど、あ、ここだね。ここ裏から回っていくとちょっといろいろあるのかな。で、ここにね、ここ降りれるらしいんだけど、うわ、怖え。降りて行きたいのも山々なんだけど、まずはね、渡っていきましょう。ね、せっかくあるんだから。まさか、いきなり消えてさ、落とし穴、あれ？笛どこだった？笛、あった。よし。ちょ、急いでね。急いで。大丈夫か？敵はいないか。お前らしかいないか。で、アースウェーブはこの辺で使おうって。よいしょ。あ、なるほどね。ウェーブなんですね。カイザーウェーブ。すげえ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 。これいいですね。まあ、ただちょっとどころじゃないか。あれが遅いけど。ウェーブ面白い。で、お金を拾ってと。外物。この辺にもなんか埋まってんのかな。ごめんなさい。まあ、ちょっと楽しく使えたということで。ストーンに戻していこうかな。さてさて、こっちはちょっと調子に乗ってる人がいるので、逆に行ってみようかな。なんかいるかな。ん？お、セーブポイントか。ラッキーですね。これでじゃあ美味しくセーブをしてと進んでいきましょう。で、皆さんね、まあ、俺はね、あるお金を貯めて買うことを一応考えてますけど、皆さんは本当鬼畜ですね。鬼のようですね。化け物ですね。よいしょ、ストーン。よいしょ、お、大したことねえんじゃねえか。で、ここが例の、よいしょ、あれ、火の魔球。OK、宝物殿じゃないんだ、ここ。じゃあどうしようかな。よいしょ。なんで火の玉が出てくるのかよくわかんないけど。いい？ちょっと進んで。危ない。ダッシュで行こう、ダッシュで。
行くぜ。行って行ってバカじゃねえのこのゲーム。回復必須じゃねえかよ。行ってごめんなさい。おらマジゴリ押し必須。行って薬草なかったらこのゲーム終わってるぜマジで。あー食らっちゃってる、かわいそうバカめ、ひでえ、現実は非常である。ここもか。あ、ここは扉じゃないのか。大丈夫か。うわ、あっぶね。もうなんだよここ、うかうか、ま、出られねえな。なんだお前は、痛い、やめろ、痛い。魔法が使えない。よし、骨は黙ってもう無垢となってろ。仕方ないな。もう一回あれ使いましょうか。あ、シスの羽使おうか、せっかくだから。それとも回復の笛の方がいいかな。ちょっとね HP が削れ出したんで、ムーンストーンでもいいのかな。シスの羽でいいかな、全回復するしね。あ、使っちゃった、もったいない。よいしょよいしょ、 OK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 。 で、これでどんどん進んでいきましょう。お、来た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 、ですよね。よいしょよいしょ。あ、時間っていうかクールタイムがきついな。効力が切れる前にちょっと強気に持ってね。じゃあここでレジストファイヤー使いましょう。よし、これで、あー、がっつりがっつりがっつり削れていく。無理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 、マジだこのゲームおかしいよ。おお、お前お前、なんで復活してるんだよ。よいしょよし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 。え、あ、効力が切れた。オッケーオッケー。あの顔面どうする、どう考えても攻略できないでしょ。どっか裏回りして戦えばなんとかなるのかな。ちょっとレジストファイヤーが見づらい。あ、危ない危ない、見づらいんだけど。ここもちょっと迷宮っぽいね。さすが火のなんとかって書いてあるだけのことはある。で、また変なの見えちゃったね。危ねえ、いて、かすったか今なんかすげえ食らってなかった、おかしい、いって、あ、そんな食らってないか。よしよし、危ない、相手当たってるし。ここは何、なんか暗いね。あっ、いってくっそ、なんていう原始的な罠に引っかかってしまったんだ。ダセーぜ、仕方ない、もう一回戻るか。ここはどこだ、なんか暗いとこに来ちゃいましたね。あ、でも宝箱あるからいいじゃないですか。ん、罠もないと。おお、200ゴールドいいですね。うん、これは、お、ムーンストーンじゃないか。オッケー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 。非常食はね、いくつあっても困るもんじゃないですかね。うん、うん、あー、また骨か。骨は怖くないですね、斧があるんで。うん、何も入ってない、空っぽか。で、ここもにも何もないと。これ見れるのかな、地図で。あ、一応見れるね。どういう経緯でね、海賊の人はこれ作ったんだろうか。ほら、よいしょ。じゃあ、お、たまりが遅い。よいしょ、終わりだ。お金は落とさないね。ちょっとお化けが怖いんだけど。ここは、あ、ここ来たところか。
おっと危ない。よいしょ。よいしょ。たわいもない。これ落とし穴あるかな、怖いな。だ今後ちょっと落とし穴のところは走って行った方がいいね、さっきのところは。この火のエレメンターが怖い。歩きたい気持ちもね、分かっていただけるとは。うわー、ギャー、くそ、このゲームクソゲーだし、マジで。ほらぶっ壊してある。いて、よいしょ。やろう、マジクソゲーだぜこれ。こうだな、こうこう、こういって、いて、こういって、こういって、こういって、あのさ、ホーミング強すぎなんだけど、こういって、こういって、ちょっと強すぎじゃねこれ。薬草大丈夫か。普通に買い足した方が良さそうだな。お金は、あ、たまったたまった。なんとかブーツ買いに行けんじゃん。いちいちこれ顔出していかないと怖いな。ここどこだ、もう迷ったぞ俺。ここね、大丈夫。うわ、あいつか。やつは黙らす。ちょっと待ってね、ここで棒だよね確か。やつは棒で、あの、簡単に沈黙させられるから。よし、当たった、いきない、よし、いくいく、痛い、暗い暗い、よいしょ、もう一回、よいしょ、 OK。 あいつこっからさ、あ、やれないか。ここの敵倒したところでどうにもならねえんだよ。大丈夫か。全然だな。どこがどうなってんのか分かりしねえ。またお前か。お、2体もいる。景気いいね。ちょっと待ってね。よいしょ、よいしょ。ああ、死なないし、なんだ、頑張るね。よいしょ、よいしょ、よいしょ、オッケー。ここはただの行き止まりか。経験値はね、上がっていくけど。お、なんだここ。あ、敵が行さん。行さん、痛い。いっぱいいるじゃないですか。どうやって行こうかな。じゃあ、魔法で、ストーンでも、ちょっと、きついんで、ウィンドカッターで行こう。当たったかな。よいしょ、外したわね。よいしょ、よいしょ、お、頑張るね。お、よし、相打ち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 を狙おう。よし、よいしょ。強いんだよあなた方。どんだけ鍛えてんだよ。なんか明るくなってきてるね。時間制限付きとか、それとも敵を見たい、倒すと明るくなるとか。よし、見ることはできない。なんかスイッチがあるとか。うん、なんで明るくなるんだろう。あ、いいや、あ、こっちじゃないな。あ、でもこれ行き止まりかも。なんか明るくすることに意味があるのかな。地図、あ、わからないか。迷いそうだな。こっちは違うね。シュンシュンうるさいのはどこかな。
場所がわからない。敵もさ、これ絶対復活するからさ、痛い。どこがどこだかわかんないんだよな。よいしょ。あ、ここは落とし穴のところか。あー、ちょっと待ってよ、落とし穴でかすぎじゃね。ちょっと今のところまで戻るわ。はい、戻って、痛い、戻ってきました。じゃあ回り込んでいきましょうね。これならいいでしょ。普通に開いたし、大丈夫かよ。うわうわ、すごいゲーム、何も入ってない。だってびっくりしちゃったな。で、謎の扉を開けて、大丈夫か。鍵がかかっていると。何かな、王家の鍵でいいかな。あ、国王の鍵ね。全然違ったし。じゃあ下から金の鍵も合わないと。じゃあ神殿もう合わない。そうすると銀も合わない。まだ鍵があるのかな。魔導士開いた、開いた。お、バーダイト、やりましたね。じゃあこれで使っていって魔力を57にアップさせましょう。ほい、 OK MP の枯渇が激しいですね。やっぱこのゲーム魔法ゲーだったか。あれ、わいでまたかよ。ん、あ、ここはそうか、こっちに戻ってくるのか。これジジイのね、お家ですよね。あ、ジジイのお家じゃないよね。あ、やっぱりな、帰ってきたぜ。じゃあ買い物しときましょうか。このルイナスブーツ、あ、買えない、マジかよ。ちょっと足りない。じゃあ何か売ろう、何売ろうかな。銀の鍵とかさ、もういらないかな。いらない気がすんだよね。あと何がいらないかな。リューオーソ1個売っちゃおうか。で、このルイナスブーツ買う。で、さらにちょっと薬草が怪しくなってきてるんで、薬草をちょっと変えるだけ買っとこう。もう10個くらいやる。よし、おお、なくなった。置物だったんだ。で、これで薬草がいくつになった。78個、いいですね。あ、じゃあ早速装備しよう。防具は装備しないと意味がないよ。ルイナスブーツ、あ、一気にでかくなったね。あ、じゃあこのなんとかブーツを売ってしまおう。あとアイアンなんとかも売れるよね。これをまずアイアンを売って、あ、もう装備シルバーアームじゃない方のアイアングローブだっけ、あれは売っちゃったのかな。あ、売っちゃったみたいですね。過去の話をしてしまった。24分か。もうちょっとできるかな、カットを入れていけば。じゃあもう一回さっきの場所に戻る、それとももう戻ることはしないで、なんだっけ、あのこの風の柱のところを起こしてみようかね。せっかくコメントもらったんだし、まあ、落ちて何があるか分かんないけど降りてみよう。行くぜ、せーの、降り、うわー、回復を断らない。おお、扉がある。すげえ食らったな。アイアングリーブ系のやつだったら即死かもしれない。うこ、うわ、暗いよ。なんだよ、暗いよ。こういう時こそ。ライト。これ結構明るいからね。すごい明るくなるから。安心だね。明るいっていうか、黄色くなったね。
うん、あれ行き止まり、どこか隠し扉があると見た。あ、開いた開いた。おお、おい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 、嘘だろ、また棒ゲームかよ。よいしょ。お、あ、バカめ、つっかえ、つっかえてない、痛い、すいませんでした。よいしょ、よいしょ。今確実に、おっと、怒っちゃった。今確実に当たってなかったと思うんだけどな。おまけしてくれた。あら、バータイトだ、やっと。あ、で、開いちゃった、大丈夫で、あ、あら、王冠じゃないですか。これで、このゲームのキングは俺になったかな。ブラッドクラウン、うわ、呪い装備くせえ。じゃあまずはバータイトを使って、さらに強化58、いいですね。じゃあ今度はちょっとこれ斧振り回して体力上げていきたいね。さて、このヘルメットつけるとどんな効果があるのかな。ん、今 HP 減った？あ、減ってないか。あ、減ってるけど森と霧の魔除けの相乗効果で大丈夫になってるんだね。これどうなってんだろう。これをもう一回ヘルムに戻して、ステータス、これどっち見ないんだろう。普通防具だから右か。75、58、59、こっちじゃないか、耐性の方かな。25、29、45、32、33、28、覚えてないですかね。覚えるの苦手だから。25、28、76、59、68、33、あ、それなりに上がってるか。で、物理系がね、そんなに低くなってる感じがしないんで、これはちょっといいですね。ただ王冠ってどうなの、ヘルメットよりも王冠って。でもこれでまた、あ、効力が切れたかな、ライトの。これまたキングズフィールドの装備遊びができますね。深淵は売っちゃったけど。で、あ、ここで飛び降りると、で、ここに戻ってくる。なるほどね。おっと、あ、ずいぶんなところに戻ってきたな。危ない危ない。よし、避けきれない、当たらない。よいしょ。おー、 HP はね、しっかりあるんだよね、この人たち。で、また地道な金稼ぎが始まると。もう敵はいないか。あ、で、こっちからだと入れないか。じゃあ太陽のゲート使って戻りましょう。で、ここのゲートじゃなくて、ここ取っちゃって、そしたらどうしようかな。29分、今回これで終わりにしようかな。あ、でもカット入れてるか。とはいえだな、でも何も、あと何分、数分で何かできるとは到底思えないんで、じゃあ次回何するかっていう話をしようかね。アーネストさん、会話変わってる。ここはハイエルフの、ハイエルフの気づいた神殿があるらしい。強大な力が隠されているという話だが、何者かの仕業で一面氷で閉ざされている。そんなとこもあんの、マジかよ。そこの商人が扱っているものの中に、かのハイエルフの戦士メレル・ウルの装備があると、あるがとても高い、一度は身につけてみたいものだ。もしかして俺がつけてる足のやつかな。アルフレッド王に何と申し上げていいやら。何が、あ、舞台がなんかほとんど全滅しちゃった件について。そんな気にする必要はないさ、強豪が強すぎた、それだけだ。じゃあ、ま、会話また聞いたんで、いちいちこれセーブしておかないと会話変わっちゃうのかな。 OK、 じゃあ今回はこれで終わりにしよう。あ、また続けてやろうかな。あ、いや、次のパートで何やるかは話しましょう。じゃあ今回はこれで終わりです。ご視聴ありがとうございました。